まるっとカリッとサクサク、はい、今日はですねごめんなさい、すごい巻き汗かいてます。今日はですね、先日宮古島で行ったサッカー教室の様子をちょっとアフレコを交えてですね、はい、お届けしたいなと思っています。だからパソコンがあって、そうです、そうです、これを見ながら自分の姿っていうのは本当に自分じゃ分かりませんから、だからちょっと違う目線から、上からでもいいから見てみようかなと、はい、まるっとカリッと。あ、すごいいいじゃないですか、この音楽流れてた、なんか音楽流れてたって、こんな音楽。まるっとカリッとサクサク、はい、こんにちは。ここはですね、言わなくても分かるという場所です。今日はなんと宮古島でサッカー教室をやるので、ちょっと番外編として撮りたいと思います、うん、よろしくお願いします。この時前髪もね、全然決まってなかったんだな。ついてだってさ、2、3分で準備しなきゃいけない、ね、はい、そしてそして丸園音楽堂というラジオをやらせていただいてるんです、前園正清さんと、その前園正清さんと2人でやってる丸園音楽堂プレゼンツサッカー教室公開収録ということになっております。そして後ろのこの写真を見てください。写真薄めに写っています、私たちが。あ、写してくださいね。はい、はい、じゃあそういうことです。はい、松尾さん、今日も飛行機隣で来ましたよ。そう、これね、前園さんとさ、絶対飛行機隣なんだけど、よくわかんないけど、松尾さんだからもう何でも大丈夫ということで、朝一で今日連絡をいただいて、羽田空港すごい混んでたんですけど、駐車場をいつも止めて行くと行くんですけど、今日は止めてたら絶対間に合わなかったんですけど、ゾノさんが朝絶対車じゃない方がいいよって言って起こしてくれて、それでうまく来れました。よかったです。車で来てたら今ここにはいません。じゃあ行ってきますね。行ってらっしゃい。青い空、すごい近、空がめっちゃ近くてすっごい暑かった。この日27度だもん。もらっちゃうよね、ちっちゃな子入したら30度。あ、このね、小学生は地元の小学生です。男の子と女の子はいたんですけど、女の子は結構多かった、思ったよりも。すごいみんな元気な、元気だったな。カリナさんがサッカー選手だっていうことを知らない子が多いらしいので、今日もそんなに発揮はしませんけど。お願いします。じゃあ、始めていきます。さあ、カリナちゃん、はい、今日ね、ジョノさんが喋った、もう飛行機が見えましたけど、海も綺麗で、はい、東京寒いじゃないですか、はい、めちゃくちゃ暑いですね。暑いですし、私飛行機の中本当ね、途中で最終的に最後の段階で寝て爆睡してたんでね、綺麗な海も見てないですよ。本当、この海全然見えなかった時だ。わかります、綺麗そうだなって言います。この感じで、はい、太陽もね、日差しもね、近い感じします。宮古島初めてですか？記憶にある限りでは初めてだと思います。初めてですよね。僕も初めてです。初めてです、本当に2人とも初めて。私ね、2回目だったんですよね、はい、本当は。本当にその数年前に1回、あのスピードワゴンの小沢さんと行ったんですけど、皆さんでね、忘れちゃってた。銀メダルでしたね。すごい楽しかったな、はい、ね、今日一緒にお手伝いしてくれる一言挨拶を、こんにちは。今、紹介してもらったんですけど、ビーチサッカーをやってる山内修介です。山内選手すごいです。ゾノさんとは形が長い人だった。僕はビーチサッカー一緒に、本当に細長い人 で, でその時はビーチサッカーやられてすごいですよ、2位だから、まあ、そこからちょっと付き合いをさせてもらって、まあ、協力してもらって。さあ、そしてカリナちゃん、はい、あの子供たちに何か聞きたいことがあるんですよね。聞きたいことですか？うん、どこを見てるんですか？そうですね、台本ありますからね。これ台本ちゃんと読んでなかったっていうのは、ね、書いてあるけどちゃんと読んでる、はい、ちゃんと大丈夫、読んでますか？必ず一つの目標を持ってもらいたいと思います。例えばですね、試合で必ずアシストをするとかドリブルで1回もコーンを当てないようにするとかめっちゃ読んでる。シュートを決めるとか何でも大丈夫なんですけど、今日のサッカー教室での目標を皆さん一つずつ決めてみてください。はい、恥ずかしいね。みんないつも練習してると思うけど、今日トレーニングして最後ゲームするんだけど、何かしら自分なりの目標を、今日はこういうことをやっていく。ゾノさんって本当すごい人ですよね。何でもいいのね。なんか目標決めてすごいと、なんか、はい、さあ、はい、さあ、それではサッカー教室始めていきましょうか。面白いみたいになっちゃってるから、皆さんよろしくお願いします。本当にすごい人なんですよ、前園さん。ラオから、はい、ラオだっけ、
日清ダオ、日清ダオからやって、まずパサンドコントロール、なんだっけ日清ダオのセリフ、なんだっけ、なんだうまいんだみたいなことだっけ、じゃあヒデなんとかだよみたいな、そうそう、ヒデクイコーセラオ、日清ラオ、すごいよね。何が一緒で何が違う、いや私体重そう、スピードが違って、え、トラップが違って、それ前澤さんの言う通り、両足使って、え、前澤さん言う通りなんだっけ、はい、そうだあったボールに、前澤さんの言う通り駆け引きしてた、あ、何が違うか分かるって言ってさ、前園さんの言う通り動いてた、そうだね、体を動かして駆け引きしてたね、他には、前園さんって本当子供慣れ、子供慣れっていうのかな、すごい子供慣れしてるように足動かして、なんで、なんで動かしてたと思う、こういう先生昔いたらよかったな、すぐ反応できるように、すぐ反応できるように、すぐ反応できるように、まずは自分が思ったところに止めて、ちゃんと思ったところに蹴れるようにしなきゃいけない、急がなくていいから、しっかり止めて見て、足でやってるわ、正確にやってください、しっかりこれであんまり遠くに逃げないで、これはね、あ、これはあの1対1のね、ボールキープの練習ですね、でこれは結構大事なやつね、でも練習の中ですごい私この練習嫌いだったんだけど、これじゃ練習にならないから、こっちを足を蹴ったりじゃないけれども、ちゃんとボールボールトリック、トリック、女子に負けちゃってるよって言われれば今しっかりトリック、それじゃないとこっちの練習にならないから、確かに、いいですか、しっかりね、体入れてる、 OK、 あとリフティング、できる、誰かやってください、何が起きた、はい、8番です、できる、できる、できるよ、お前、お前、お前、わー、すごい角刈りが多いな、またこの2人、そう、そう、でも結構みんなやっぱ上手かったんだよな、うまい、うわ、いいよ、うまい、うまい、うまい、上手、邪魔してる、何言ってんだっけ、うまい、ソータ、ソータ、ソータ、うまいね、ケーキいい、雲ってこんなに下にあるっけ、こんなに下にあるっけ、あ、これゾノさんとリフティング、あ、ゾノさん落とした、めっちゃ落とすゾノさん、あ、これヘディング全然しないのに、私多分私もゾノさんにめっちゃヘディング嫌いなのに頑張ってやったな、このヘディング、できればさっきみたいにこう足元も大事だけど、いろんなとこを使って、ボンボンも見えちゃう、頭も結構見えちゃう、じゃあ最後ドリルで誰かやってくれる人、はい、もうね、全部やっぱりこうドリブルもパスもいろいろやって、私たちが小さい時こんなやったっけなと思って、サッカー教室で上手な子多かったし、これは私はやっぱこのパスの練習だったんだけど、全然誰も聞いてくれなかったんだよな、この時広がってって言ってるけど誰も聞いてくれない、全然二人組にならない、二人組で、おーい、おーいって言ってる、じゃあ、そのコーンに並んで二人組でやって、おーい、コーンの間に入れて、左にパス、ここはパスをやるのね、私はパスのね、ところ、あ、コーチ来た、コーチありがとうございます、やっぱ低学年と高学年じゃ、低学年ってやっぱあれですよね、みんな固まるよね、あ、よかったよかった、ようやくようやく、あ、ようやく2人組になりました、止めて蹴ってね、止めて蹴ってね、あれ、そう、しっかり止めてよ、先そうそう、ちゃんとどこで蹴るか、あれ誰、面白いね、なんかもっと広がっていいよ、ちょっと近いかも、どうした、あんまりあって動かない、組めてないの、え、待って、組めてない人、組めてない人まだいた、二人組の組めてない人全然まだいた、組めてない人、あれ、まあ、どこにパスは上げた通りがない、すごいなぁ、みんな、お前ら組んでない人は、あの違う家の子供だって思うとすごくないですか、
違う家から来てるって思うとすごいよね、みんな子供が。どこに止めるか考えてよ。芝の長さ抜群、宮古島の芝。切ってる人いる、普通に手作業でやるのかな。そう、しっかり止めてパスだよ。そうそうそう、しっかり止めて。こんなに綺麗にさ、切れてたらさ、機械だと無理そうだよね。どこに止めるかね。あれはトラップでかすぎ。そう、教えてあげるの大事だよ。そう、これ27度あってめっちゃ暑かった、この日本当に汗だく。そこコーン邪魔だったらもっと前出ていい。そうそうそう、私こう見たらさ、眉間にシワめっちゃ寄るんだけど、眩しいからかな。眉間にシワ寄ってんだけど、すっごい。そう、しっかり止めて蹴る。最高、芝が私の本能を借り出してくれる。あー、確かにね、芝だけに疲れてたのも本当にこの時点で私汗だくで。体力がない可能性ある。こっからだって8本ぐらいやったのも試合。違うんですよ、普通に。ナイスアウト。いや、さっきの練習生かしてよ。ごめん、試合最後に試合をやるので、これみんなで試合してるところ。そうそう、どこが空いてるかな。でもこれ最初に結構飛ばすと、最後の方に上手い子たちがめっちゃ大人みたいな人が来てやられるっていうことで、もう体力残ってないのも。これ最初まず勝利1試合だけど、これ8試合やったんじゃないかな。4チーム2試合ずつで、休みがないからもうくったくたなの。この子たちは女の子のチームで、もう本当に低学年の2年生とか3年生とかね。だからもう全然これは大丈夫だと思ってたけど、でも元気だから子供って思いません？元気そう、大人3人で子供を1、2、3、4、8人ぐらい。お兄さんがまた上手いんだな。私休んでる。もう毎回これやりながら、いつ水飲めるかなと思いながらさ。ナイス！キーパー入れ！山内選手の戻り早かった。かわいいな、みんな。このピンクのベッツェッケン可愛いね。ほら、ほら、歩いてるだけなんだけどな。いや、賢いな。馬が生まれたらね、サッカーどうだろうな。やりたいってなるかな。私モデルにさせたいんだけど。惜しいです。あー、どないどない。マイボー。ゴールキック。ゴールキック、いけいけ、いけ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 、うわいい、ゴール守られてる。くっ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 。本当に 見るよりもめっちゃ熱かったの。びっくりするぐらい長ズボンしかなくてさ。そして私、お父さんって元気だよね、おじさんなのに。みんなで取りに行ったらいけるよ。ジョニーさんってだから50歳ぐらいだよね、確か。ナイスプレイ、ナイスプレイ。50歳ぐらいでこの元気、わんぱくな感じってすごいと思う。待った、もう待った。お、やばい、マジ疲れて。48。やばいよ。ジョニーさん48歳。50ってすごいよね。そうね、48歳で四捨五入して50だとか言ってたんだわ。でも普通に考えたらすごくない？やっぱ。ナイスカット。ラスト1分。ナイスカット。やばいね、負けるかもな。負
また行きたいな宮古島。日帰りで行ったからこの日。なかなか宮古島日帰りで行く人いないよって言われて。でもそこの終わってソーキそば食べた前はメガドンキかドンキホーテでめっちゃ10分でめっちゃ走るって帰りに行った。すごい思い出が。行ってよかったなと 思ったんですよ。それ宮古島でそこでしか買えないのとかあったりとか、お土産のものも結構あった。まだある。行きたいな、ドン・キホーテ。30秒宮古島のドン・キホーテ。ジェイさん、この日次の日もバッキバキだったし、体ちょっと動いただけでさ、あと頑張りますよ。思ったより太ってる。頑張る。なんか動きがあると思わない。なんかオーバーヘッドしてできないのよ。オーバーヘッド痛いもん。オーバーヘッドやだ。雪の増し上だったらいいけどね。オーバーヘッド、さやさんのオーバーヘッド。ラスト5分です。ラスト5、前回カット終わりは。はい、スタート。この動画を見て前園さんの言う通りと思う方はグッドボタンのチャンネル登録をよろしくお願いします。確かにかっこよかったね、あの時のね、マンダムの CM ね。なんか変わってないようで、やっぱゾノさんもどんどんおじさん化はしてるのかな。なんかわかんないけど、私は昔のあのイメージがロン毛だったじゃん。すごいブイブイ言わせてましたよね、あの時に。